皆様こんにちは。ベガトラベラーチャンネルにようこそ。今回は香港の路面電車トラムに乗って香港の街並みを楽しみます。タイトルは全面展望香港トラム西武路線、セントラルからケネディタウン。香港島にある路面電車香港トラムに乗り、香港島の西部のエリア、沿線の街並みを楽しみます。香港島の中心セントラルの停留所から路面電車の2階の最前面を陣取り、西の終点ケネディタウンまで行きます。ハロー、オールオーバーザワールド、 Thank you for watching and welcome to the Vega Traveler Channel. This time, I'm going to ride the Hong Kong tram and enjoy the cityscape. The title of this video is Front View Hong Kong Tram Western Route from Central to Kennedy Town. I'm going to ride the Hong Kong tram at the front of the second floor and enjoy the view of street along the western area of Hong Kong Island from central area of Hong Kong Island to western terminus Kennedy Town. Let's enjoy the video. Thank you. はい、ということでセントラルの街をですね、世界一長いエスカレーターということで、ちょっとエスカレーターに乗って、街歩きをしていたんですが、そちらから帰ってきまして、路面電車のセントラルの停留所に行きました。そうするとちょうどですね、この2階建ての路面電車が止まっていたので、この路面電車に飛び乗ったところです。はい、ということで本日はですね、この路面電車に乗って、香港島の、これ西側のエリアになるんですが、このセントラルの停留所からですね、ケネディタウンといった、終点の駅まで、ちょっと路面電車で、この香港の街並みを楽しんでいきたいと思います。で、一番前の席にちょっと座りたいんですが、現在ちょっと先客がおりまして、なかなか一番前のところに座れないので、ちょっと待ってからですね、空いたところで一番前の席に移動してみたいと思います。でもこれやっぱり路面電車2階建てになっておりまして、2階からだとちょうど街並みがよく見えるということで、観光にはもってこいですよね。はい、それでは Google マップで今回の経路を確認したいと思います。まずですね、香港島、一番中心の中心街セントラルから出発です。セントラル、この、路面電車トラムというんですが、トラムの停留所がセントラルにあります。こちらの停留所から、今、来ました、路面電車に飛び乗りまして、2階の、ところに行って、ちょっと一番前の、席をちょっと確保しようとしたんですが、ちょっと先客がおりまして、ちょっと席が空くのを待っているといった状態です。で、このセントラルから進みまして、こちらがですね、一番香港島の西の端、西の端といいますか、路面電車の西の端の、終点の駅となります、ケネディタウン、こちらまで行ってみたいと思います。で、これがですね、地下鉄で行くと大体15分程度でこちらのエリアまで来ることができるんですが、路面電車で行くと38分かかるということで、ちょっとスピードは遅いんですが、観光にはもってこいといった形ですので、今からこの、路線に乗ってですね、終点のケネディタウンまで行ってみたいと思います。はい、ということで路面電車は、セントラルの停留所を出発しまして、隣の駅ポッティンガーストリートといった駅に到着をしております。漢字でも名前がついているんですが、漢字はちょっと読めません。ポッティンガーストリート、これポッティンガーってどういう意味かっていうと、ポッティングっていうとどちらかというと埋めるとか埋め立てるっていう意味があるので、おそらくこの辺り、昔、埋め立てられた土地だったんじゃないかと。その埋め立てられた土地にあった、ストリート、通りといったいうような、意味があるんではないかというふうに思われます。はい、ということでですね、セントラルの停留所から乗った時はですね、この一番先頭のポジションをですね、一番最前面の最前列のポジションを、ちょっと占有できなかったんですが、なんとかちょっとスペースが空いていたので、一番前まで来て、今一番前の前面の最前面、2階の最前面の、車窓をお届けしているところです。はい、ということで今回ですね、この動画のですね、途中でこの BGM をちょっとつけていこうかなって思ってたんですが、実はですね、この今、音鳴りましたよね。この鉄道路面電車トラムですね、トラムの走行音、それから香港の街の喧騒、これをちょっと楽しみたいなっていうことで BGM 途中ではつけませんでしたので、BGM なしで、実際に香港の街へ行った時の、香港の街のノイズ、これを聞きながらですね、ちょっと観光をしていきたいというふうに思います。
それにしてもですね、まあ、最近は、日本に走っている鉄道もですね、結構近代化されて、まあそれほどいろいろな鉄道が走る時の走行音とかっていうのはなかなか楽しめないような、最新の車両となってきているわけなんですが、香港のこの路面電車、昔からの路面電車そのまま残っておりまして、この、路面電車が走行する時の走行音、これを楽しみながらですね、この観光ができるといった形になっております。はい、停留所が見えてきました。この辺りもまだセントラルのエリアになってるんでしょうかね。ギルマンストリートといった停留所です。このギルマンっていうのはそれほどあの英語で単語で意味があるわけではないので、おそらくなんか固有名詞、人の名前かなんかがついたものだと思います。ギルマンストリートといった停留所です。はい、路面電車は、あの対向電車ですね、まあ、すれ違いをします。ともにこれ全部、香港のトラム、路面電車は2階建てになっておりますので、2階建ての電車同士、路面電車同士がすれ違うといった、まあ、スリリングな光景を楽しむことができます。で、バスもそうですね。今バスが右側に3台止まっていますが、まあこれ全部ですね、2階建てのバスとなっております。はい、画面の右側のビルを見ると、漢字で長安って書いてあります。アルファベットを見るとウィングオンって書いてあります。こちらのビルはですね、ウィングオンセンターといった、まあ、デパートみたいなビルといった感じになっているようです。ショッピングセンターですね。で、この、ウィングオンセンター、実はこれ超高層ビルでして、31階建ての超高層ビルとなっております。この前に停留所があります。停留所の名前はマンワレインといった名前のようです。で、おそらくこの辺りまで来るとですね、観光客の方は少ないと思われますので、本当にあの香港地元のローカルの雰囲気で、まあ、デパートでショッピングを楽しみたいという方は、この今右側に見えてます、長安って書いてありますウィングオンセンターのビル、こちらで、ショッピングを楽しんでみるというのもいいのではないかというふうに思われます。マンワレーンの停留所を出発しますと、このように高層ビルが立ち並んだストリートを路面電車はまっすぐ、駆け抜けていきます。この付近はですね、地下に地下鉄が走っておりまして、並行しているようです。この付近、あの地下鉄の駅もこの付近にあるようです。はい、次の停留所が見えてきました。次の停留所は漢字でですね、西の港のお城と書いて、まあ英語ではウェスタンマーケットと言います。ですので、この辺りがですね、香港島の西側のマーケットの中心街と、まあ、マーケットの中心の繁華街といったことになります。ウェスタンマーケットのエリアです。で、あのちょっと前方に右側にですね、レンガ造りの建物がありますが、こちらがウェスタンマーケットのビルです。実は、このエリアで一番古いマーケットのビルとなっております。1906年にできております。この付近はですね、トラムのターミナルになっておりまして、路線が入り組んでおりますので、ちょっと説明しておきます。現在画面丸印の停留所にいるんですが、ずっとこの赤い矢印の方向で進んできて、この停留所まで来ております。で、ここから出発しまして、ちょっとぐるっと回って、マーケットのビルの横を通ってですね、左の方に抜けていくといった経路で進んでいきます。こちらのビルがですね、ウェスタンマーケットとなります。で、反対側に戻ってくるときは違う線路を通りまして、ここのエリアを通っていきます。ここのエリアを通って右側に抜けていくといった経路となります。で、実はこの、付近でですね、路面電車が、まあ、U ターンする路面電車もありまして、 U ターンするときはここでぐるっと回って反対方向に戻っていくといった、形を取るといった路線となっております。はい、ということで、ウエスタンマーケットのこのビル、歴史のある、まあ、100年以上の歴史のある1906年建造の、マーケットのビルなんですが、ずっとマーケットをやっていたそうなんですが、このビルを横を通り抜けていきたいと思います。ちょっとこのマーケット100年を超える歴史のあるマーケットということで、ちょっと時間があったら行ってみたいですが、ちょっと今回はですね、路面電車に乗るということで、こちらには立ち寄りません。はい、ウエスタンマーケットのですね、ビルの、まあ、横を通っていくと、この T 字路に突き当たりまして、まあ、上の方を見るとですね、都市高速が走っておりますね。高速道路が走っております。高架橋になっておりますね。こちらの交差点を左に曲がっていきます。こちらの交差点をですね、右に曲がっていく線路も見えるんですが、この駅でウエスタンマーケットの駅で U ターンをしてセントラルの方に戻っていく列車は右に曲がっていくといった形になっているようです。
はい、路面電車は旧道からちょっとあの港の方に出てきまして、港に近い側に出てきました。そうするとこんな広い道路が走っております。香港というのはですね、鉄道が中心の街かなっていうふうに思っていたんですが、このように高速道路もありますし、広い道路もあるといったことがわかります。はい、ウエスタンマーケットの次の停留所、香港マカオフェリーといった停留所に到着します。停留所の名前から分かるように、おそらくこれあの港の方まで100メートルもないと思うんですが、歩いていくとフェリー埠頭があるんだと思われます。そしてこのフェリー埠頭からマカオまで行く船が出ているのだと思われます。はい、画面右側にですね、今撮り鉄の人たちがいましたね。撮り鉄の人たち、まあ日本にも撮り鉄の人たち、たくさんいるんですが、香港に来ても撮り鉄の人たちがいます。線路に入ってですね、この路面電車2階建てのトラムの写真を撮っていたようなんですが、まあ線路に入って写真を撮るっていうようなね、ちょっとあの危険な撮影はちょっとね、私もあの写真撮ることあるんですけど、なるべくやめるようにしたいというふうに思います。まあそれにしてもですね、やはりあのこの香港や、この中国の地元のですね、まあ鉄道ファンにとっても、この香港の路面電車2階建てのトラムっていうのは結構ですね、撮影するのにですね、絵になる撮影物であり、インスタ映えするっていうんでしょうかね、非常に人気のある撮影物となっております。前日の夜もですね、ビクトリアピークに行って、その帰りにですね、セントラルのエリアをちょっと夜歩いていたんですが、その時もですね、まあカメラを持って、おそらくあの、ミラーレス一眼のでっかいカメラだと思うんですが、夜ですね、この香港のトラムを撮影されている方が、たくさんいらっしゃいました。ということで、この香港の2階建て路面電車トラム、これはですね、このエリア、沿線のエリアっていうのは非常に、まあ鉄道ファンにとって、撮り鉄の方にとって非常に有名な撮影スポットとなっているということです。皆さん、あの日本の撮り鉄の皆さん、ぜひとも香港に来られた際はですね、この路面電車、2階建て路面電車トラムの沿線、こちらで、まあ、このトラムの撮影をしてみるというのもちょっと面白いんではないかというふうに思います。で、今回の動画は、あのセントラルの付近から一番西の終点、これあのケネディタウンというところまで今行くんですが、この動画からですね、この撮影スポットをちょっとあの探してみるっていうのもいいと思います。で、あの私はですね、今回あのこの路面電車香港トラム全線乗っておりますので、まあ、ちょっと今からですね、この全線動画をちょっと上げていこうと思っているんですが、まあこの動画全部見られてですね、いい撮影スポットがおそらく見つかるんではないかと思われますので、まあ、鉄道、撮り鉄ファンの方もちょっと私の動画を見てですね、この撮影スポット、これを探してみるっていうのもいいのではないかというふうに思います。はい、路面電車はですね、スーザーランドストリートの停留所を出発するところです。このスーザーランドのエリアはですね、港から近い、マカオに行く船の港から近いというところもありまして、どうやらですね、海鮮料理が楽しめるお店がたくさんあるようです。ローカルのレストランという感じですね。ちょっと後もまた機会があったら来てみたいとは思うんですが、ちょっと今回はですね、路面電車にずっと乗っていきたいと思います。はい、路面電車はですね、港側の通りの高速道路が走っているエリア、まあ、都市高速ですね、香港の都市高速が走っているエリアからちょっと一本内側の道路に入っていきまして、おそらく昔から栄えていた旧道のエリアを進んでいるところです。これあの、次の今停留所に到着しておりますが、これあの英語表記ではドンビアンストリートと書いてあります。漢字で見るとですね、東の辺りの街と書いてあります。このエリアもですね、結構飲食店レストランっていうのが、結構あるようです。まあちょっとあのだけどこのストリートの側を見ると結構あのシャッターが閉まっていますので、シャッター街になっちゃったかな、ちょっとよくわかりません。おそらくコロナの影響などでですね、閉まってしまったレストランっていうのは、まあ結構あるんだと思われます。はい、路面電車はさらにまっすぐ、高層ビル街を、突き進んでいきます。ちょうど正面は、突き当たり見えるんですが、正面のところにですね、非常に高い高層ビルの、これおそらくですね、ホテルかなんかになるんだと思われますが、高層の建物が見えます。はい、さらに列車は進んでいきますと、交差点に差し掛かります。交差点、今ちょっと気づいたんですが、これスクランブル交差点になってるんでしょうかね。香港はこの黄色いラインで引いてありますよね。日本だと横断歩道とかの標識は白いラインで引いてありますが、香港は黄色いラインで引いてあるということが分かりますよね。
はい、ということで香港の路面電車の2階の一番前の、席からちょっとお送りしておりますが、ちょっとこれ今ですね風切り音が聞こえていると思うんですが、これ窓がない車両になっております。はい、次の停留所に到着しました。これジーベイストリートというんですかね、西の辺りの街と書いてジーベイストリートといった停留所に到着します。まあそれで今回ですね、この香港の2階建ての路面電車のトラム、この2階の一番前の席からお届けしているんですが、もろにですね、窓が開いているということがあって、香港の街のノイズ、これを楽しむことができます。香港の街のノイズ、それから、このトラム、路面電車の走行音ですね、鉄道の走行音、金属的な音が入っている走行音ですね、これを楽しみながら香港の街を観光できるということで、香港の街を観光するということであればですね、この路面電車、乗ってみるのは一つの手だと思います。はい、それでこのジーベイストリートの、この周辺右側、商業施設がたくさんありますね。ちょっとシャッター街になっているところもあるんですが、結構この辺りまだ、商業施設がたくさんやっております。それでビルもですね、このように、今右側、近代的な高層ビルがまだ建っている形になっておりますよね。結構栄えたエリアです。はい、そしてこれまた路線、路面電車の線路が右側に行っていますが、これちょっと調べてみたんですが、どうやらですねこちらの線路はですね営業路線ではないようですよね。営業はしていないようです。地図を見るとですね、この港のエリア、広いエリアに、続いておりますので、おそらく車両のメンテナンスをするような、場所に続いている路線ではないかと思われます。はい、ウォーターストリートの停留所を出発しました。ここでちょっとですね GoPro の設定で早送りのボタンを押してしまいましたので、ちょっと早送りでしばらくお送りします。今次のウィッティストリートの停留所を出発したところです。はい、ということで前の黒い電車についてずっと終点まで行きたかったんですが、私の乗った列車、この駅で U ターンしてセントラルの方に戻る列車だったようです。シェクトンツイスイステーションといった駅となります。ここでちょっとこの電車降りまして、後から来る後続のですね、終点の、ケネディタウン行きの列車、これに乗り継いでいきたいと思います。はい、このシェクトンツイスイステーションの横にはですね、すぐヒルロード、山道って書いてありますけど、ヒルロードっていう停留所がありまして、ここで路面電車を乗り継ぎまして、次の列車に乗ってですね、ケネディステーション、終点のケネディステーションに向かっていきたいと思います。はい、この辺りでようやくですね、ちょっと GoPro をちょっと早送りのボタンを押していたということに気づきまして、元のスピードに戻っております。ただ、ノイズ、音の方がですね、まだ入ってない状態ですね。しばらくちょっとこの状態でいきたいと思います。はい、列車の方はですね、ケネディタウンパラヤといった停留所に到着をしております。おそらくケネディタウンっていう文字が入ってきているので、終点のケネディタウン、こちらにだいぶ近づいてきたんではないかと思われます。で、どうやらこのケネディタウンパラヤという駅、近くにですね有名なものとしましてはですね、山側を見るとですね香港大学があるようです。香港大学のキャンパスまで歩いて200メートル300メートルぐらいかな、歩いていくことができる距離だと思われます。そうすると香港大学の学生は通学にこの路面電車を使っているのかなっていうふうに思われるんですが、実は違うみたいですね。実はもっと香港大学のすぐ、近く、すぐ横にですね、この地下鉄が通っておりまして、この地下鉄の香港大学という駅があるようです。はい、路面電車は次の停留所に来ました。この辺りに来ますと結構街が、栄えてきてますよね。ノースストリート、北の街と書いてノースストリートといった停留所です。だからこの辺り結構栄えているんですが、ひょっとしたらですね、香港大学からそんなに歩いていけないほど遠くはないということで、学生が結構ですね、こちらの町まで降りてきて、山の方から降りてきて、飲み会をやったりするということで、結構そんな形で栄えている町なのかもしれないですよね。学生街なんかもしれません。で、この香港の、香港大学というのは結構ですね、世界的に見ても非常に有名な学校のようで、世界ランキングでもですね、世界で30位ぐらいということで、日本の東京大学よりもランキングがちょっと高いといった非常に有名な学校となっているようです。おそらくですね、香港の学校ということで英語が使えるということで、英語で世界で活躍する、卒業生の方が多いと思われますので、そういった形でですね、有名な学校になっているのではないかというふうに思われます。
香港はこの香港大学だけではなくてですね、香港中文大学、香港チャイニーズユニバーシティというんでしょうかね、おそらくこれ文化系が中心の学校と、それから香港科学技術大学ということで、香港のこれ理科系が中心になっている大学っていうのがあって、この3つがあるんですが、この3つともですね、世界的なランキングがだいたい全部50位以内に入っているということで、非常にまあ優秀な学校が集まっているといった形になっております。はい、路面電車の方はですね、次の停留所、これ停留所に到着待ちになってるんでしょうかね、前が詰まってるんでしょうかね、前の列車が、進んでいって次の停留所に、アプローチをしていくところです。この前の電車はですね、広告がブルームバーグビジネスウィークと書いてありまして、私はこのブルームバーグのインターネットの放送を非常によく見ているんですが、この要はアメリカがベース、ニューヨークがベースのブルームバーグという放送局なんですが、この香港でもこのブルームバーグの広告が路面電車に出ているということで、香港でもよく見られているんではないかと思われます。まあ、それにしても私も電車の運転手ってやったことがないので、詳しいことはわからないんですが、この路面電車と路面電車、この車間距離むちゃくちゃギリギリのところでピタッと止まりますよね。で、鉄道っていうのは、滑る滑面ですよね。レールが鉄で車輪が鉄で、滑面滑る、もの同士が、こう接触しているので、ピタリと止めるっていう技術は非常に難しいものだと思われます。香港の、この路面電車の運転手さんはピタリと電車を止めます。はい、デイビスストリートの停留所にいるところですが、前方にちょっと広場が見えますが、実はあの広場の付近がケネディタウン、終点のケネディタウンの駅となります。で、直接まっすぐ進むのではなくて、香港の、路面電車っていうのは全部U ターンをして、向きを変えるっていう、ことになっているようなので、一周ぐるっと、一回りをしてきて、向きを変えて、今前方に見えるケネディタウンの駅まで行きたいと思います。はい、ということで、日本でもですね、路面電車が走っている街というのは結構あるんですが、例えば政令指定都市の広島っていう街ありますよね、路面電車の街となっております。で、広島駅なんかを見るとですね、路面電車はですね、方向向きを変えるときにですね、一旦駅に入って折り返して向きを変えて出発していくといった方式になっている。日本ではそういった方式のところが多いんですが、香港の路面電車っていうのは折り返しをしない構造となっております。ずっと向きを変えるときはですね、一周ぐるっと回って向きを変えて逆方向に向かっていくと、そういった仕組みになっている駅が多いようです。はい、HSBC と思いますね。おそらく HSBC 銀行のこのケネディタウンの支店になるのかな、それとも ATM があるのか、ちょっとよく分かりませんが、 HSBC の出先機関が見えます。はい、そしてこのケネディタウン、この路面電車、香港トラムの終点の駅の付近なんですが、このように全ての列車がですね、この、区画をですね、ケネディタウンの一番、この端っこの区画をですね、ぐるっと一周して回って、向きを変えてまたセントラルの方に進んでいくといった仕組みとなっているようです。はい、路面電車、前方に、前を走っていたこのブルームバーグの広告がついた、紺色の、トラムが見えます。はい、ということで、またこれギリギリで止まります。ぶつからないでしょうか、止まりますでしょうか、止まるかな、止まるかな、止まるかな、ぶつからないかな、おっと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 、止まりましたね。さすがこの香港トラムの、路面電車の運転手、うまいですよね。やっぱり毎日運転しているプロだけあって非常にうまいです。結局ですね、私路面電車ずっと、乗ってですね、一通り乗ってみたんですが、一度も前の車両と、衝突することはありませんでした。はい、ということで、前を走っているブルームバーグの広告のついた車両、こちらが先にですね、ケネディタウンの停留所に入っていくようです。この車両はちょっとこの位置で待っているようですね。はい、ということで、路面電車は、この、ケネディタウンの区画の最後のコーナーを、最終コーナーを、曲がって、右に曲がって、ケネディタウンの停留所に到着をするところです。はい、ケネディタウンに到着です。この路面電車、香港の路面電車、香港島内の西の終点の駅となります。これ漢字を見るとですね、硬い泥の地域の、総駅と書いてあります。硬い泥ですね、硬い泥、ケンデイっていうのをケネディっていう風に、読み方を当てたようですよね。面白いですよね、硬い泥、ケンデイって読みますが、ケンデイをケネディっていう風に当てたわけですよね。はい、ということで、終点まで来ました。次回はこの終点から東の方に向かっていきたいと思います。
Please thank you for watching the Vega Traveler channel. Could you enjoy the video enough? See you soon. Thank you.